さあやっていくか。史上最大の作戦の4回目になるかな。引き続きやってます。隊員の状況確認しとこう。あ、そうか、全然スミレ君があれだったな。攻撃されなかったから上がんなかったな。気力十分はサクラだけ。やっていきましょう。まあね、めちゃめちゃグダグダ喋ってましたけどもね、さっきはね。めちゃめちゃグダグダ喋ってましたけども、気を取り直してね、ちゃんとストーリーパートを進めていきたいなと思う所存でございます。桜大戦のソシャゲの話も絡めつつ、やろうやろうとは思っている。やろうやろうとは思っている、ソシャゲ。いや、これまだあるね、戦いが。まだあるね。そうそう、土雲あたりは出てくるんじゃないかなと。なんとか持ちこたえたようだ。これなら高校に問題はなさそうです。おう。あとは武蔵へ一直線だな。この辺のなんかこの、そうはさせないよ。なんかススッとストレートにこうセリフが頭に入ってくる感じは、脚本家がいいんだろうなっていう感じですよね。最近のソシャゲのなんかこのキャラクターの喋ってるパートとかさ。全然なんか尻滅裂としてて頭に入ってこないみたいなものあるもんね。こんだけキャラクターが5つもなんかちゃんと話が頭に入ってくるっていう、やっぱ上手いんだと思います。なんでそんなに峡谷に浸水してんだ土雲は。おやめなさい、あなたは峡谷に利用されているのですよ。そうですよ、このスミレの、このスミレ君の一歩引いたちゃんとした考え方。私は分かってるよ。分かってんのか。憎い人間どもを皆殺しにできるのならそれでも構わないのさ。なんで人間を憎んでいるんだ。神様が作る真の帝都のためにもこの船を落として。人間が憎くてもさ、あなたはその峡谷に捨て駒として使われようと思ってる、使われるかもしれないっていう状況にあるわけじゃない。そう、五行土雲がすり抜ける力があったんだ。その峡谷に対しても憎しみや恨みを感情を持っても俺はいいと思うんだけど、どうなんだい。どうしよう、誰で突っ込む。位置的には一番大神が一番危ないんだけど、さくら君と一緒に突っ込もう。さくら君と行こう。隊長命令、風吹けば。これ桜ですよ、終わったら俺やらなくちゃいけない、レポート書かなくちゃいけないんだ。本当はこんなことやってる場合じゃないんだ。明日の朝提出のレポートがまだ終わってない。戦闘バーチャな3回連続ぐらい戦ってないか。さすがにカット編集がめんどくさいからと、土雲もまんまとかかったな罠に。まんまと罠に。ゼロです。ダメージが。このまま移植するわけにはいかんかったのかな。ソシャゲの桜大戦はさ。このまま、こういう感じのまま。なんかちょっと一工夫加えた感じのさ、戦闘になってたけどさ。このままでいいんだよ、別に。このままで。ひねらなくていい。このままでいい。さくら3のような戦闘システムを入れるのは、ちょっとソシャゲのスマホのスペック的にね、ちょっと難しいかなと思うんだけど、このパタパタ動く、2D みたいな戦闘はさ、別にこれでいいと思うんだけど、 3D っぽい 2D のこの対戦は、4方向にのみ動けるこの マップとかね、5番の目みたいなこのマップの動き方してね、まあだるいとは思うけどさ、戦闘も、こういう戦闘もだるいとは思うけど、でもまあ結局戦闘するんだったらこういう感じにしてほしいよな。だってさ、昔のドリキャスできてるこれがさ、できないと思えないもんな、今の技術でな。
できないのかもしれないけど。そう、ソシャゲのね、なんか入れようと思ったりするじゃない？新しくスマホを変えたらさ。やっぱガンダム好きだからさ、ガンダムのソシャゲやろうと思ってさ、とりあえずなんかこう、どうだろうなって思ってこう考えるんだけどさ、ガンダムのソシャゲな。大体全部クソなんだよな。何なんだろうな。あんなにみんな大好きな。お、どうした？なんだ？体が締め付けられるように。苦しい。これは天部の内側から。天部かな？天部かな？暴走？土蜘蛛なんとか。気持ち悪いよ。こんなにみんな喋ってるのに読めるっていうすごいよ。なんか乗り換えがあった気がする。熱い展開があった気がする。天部どうしたんだ。天部隊長命令火。ここから難しいね。さくらくんと合体攻撃をした方が良さそうな気もするが、まあしてみるか一応。さくらくんと合体攻撃するよりも各々が必殺を当てた方がダメージが上になる可能性もあるけれど、まあいや、やっぱ各々が合体攻撃打つよりも、やっぱ合体攻撃プラス桜くんの一打を加える方が威力が上になるような気がするな。うん、これね、後部、天部の、天部が、もうこの、花組のメンバーの、こう、スペックに、追いついていけなくなるっていうね、そういうイベントです。ちょっともう限界が、期待の限界が。あー、防御やるけど溜めてよかった。あ、もう土蜘蛛は無視される展開ですわな。強い敵であったよ土蜘蛛は。桜のボス史上一番強い。まあここまでだけどね。桜1、2をやったところ、今のところ一番強い。しぶといしな。しぶといし強い。範囲攻撃が強力だし。しかも途中で回復したりするし。めちゃくちゃめんどくさいやつだな。これぐらいめんどくさくてちょうどいいぐらいだな。こんだけ数がいるからな。回復でよかったかな。てれてー、必殺使うか。たまたまロボ。なんだっけ名前。宮殿ロボ。うん。当たらずといえども遠からず。まったりとしたね、喋りをね、しながらね、まったり戦うのもね、まったりした喋りの桜大戦実況をね、そういうのでもいいのかもしれない。なんか頑張って喋ろうとし続けてるなって気がする。頑張って面白くないことを言うぐらいだったら、面白くないことをゆっくり喋った方がいいかもしれない。あ、もうさすがにこの人数相手だと土蜘蛛とはいえ、刺し物土蜘蛛とはいえ、この人数の前では、ひとたまりもないということか。どうしよう、必殺使おうかな。使っちゃうか。ちょっともったいないんだよね。このカンナの必殺が。十字形になってるから。前後左右にこう
攻撃できる範囲攻撃みたいになってるからね。ロハイ5段。多分これでやれる。いってない。よしよしよし。よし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 。じゃあ、スミレ君の一打で。回復しないね、すぐも。回復構え、回復すると思ってた。回復すると身構えてた。終わった。あっさり。すぐも、惜しい。惜しい人材であった。なぜそこまで人間を恨んでいるのか。こんな土雲にも悲しい過去があったってやったら、爆伸びするのに、発行部数がすごいことになるのに。あなたは、なぜそんなに人間を憎むの。多分めっちゃ悲しい過去があるんやで。めっちゃ悲しい過去はな。語られない。私だって人間さ。この異形の体ゆえに、私はずっと忌み嫌われ続けてきた。そんな私に悲しい過去語るやん。京極様なんだ。人間どもに復讐できるのなら、私は命だって惜しくないのさ。高田が手が2本生えとるだけやないか。私は4本か。お前たち人間の手にかかって死ぬわけではない。ほうほう。自らの意志で京極様のために死ぬのだ。自らの意志で京極様のために死ぬのだ。いや、命を粗末にするな。そこから飛び降りそうなんだよな。飛び降りちゃったら無駄死なんだよ。せめて最後突っ込んでいって、排気口で爆発、自爆するとかな、まあ、わかるね。そこで。大したダメージ与えられんぞ、それじゃ。くそ、京極の野郎。無駄死にだ。どうやら、京極と決着をつけないわけには参りませんわね。まあ。土雲だな。さらっとさらっと話が。もしかしたら限界突破してるわけだ。考えられる原因があるけど、その説明は環境に戻ってからや。はいはい。じゃあそこでじゃあどういった対応をするのかっていうところにね、まあ、コーランが頑張って改造すればいいんだけどね、そうはならないんですね。そういうわけにはいかない。よし、じゃあ今日はここまで。ちょっと短いけどね。短いけどここまでにしましょう。環境に戻って、どういったことをするのかっていうところをね、どういった方法を取るのかっていうところを、大して興味もないこの引きで終わろうと思います。はい。ほなまた、桜先生の実況も続けていきます。